皆さんこんにちは、マッスンです。今回も動画を見ていただいてありがとうございます。今回はですね、私が普段参考にしている日本の英語系 YouTuber さんの紹介をしたいと思います。ご本人が英語系なのか、どういうつもりで発信しているのかっていうのは、ちょっとそうじゃない方も、いるかもしれないんですけど、私は英語を勉強するために、見させていただいていますというチャンネルをですね、全部で5つ紹介したいと思います。まず1人目、タロサックさんです。正式な YouTube のチャンネルのタイトルは多分タロサックの海外生活ダイアリータロサックさんなんですけど、すごくね、英語がハキハキしてて私聞き取りやすいんですね。ゆっくり喋ってくれてるのかもしれないんですけど、インタビュー動画を毎回投稿されていて、でご本人の英語は私すごく聞き取りやすいし、でそしてインタビューに答えている海外の方はこうネイティブの方の発音とかを聞くことができたりするので、すごく参考にさせていただいてます。私仕事で移動が多いんですけど、その移動中にイヤホンつけていつも聞き流しで聞いたりもしてます。ではでは2人目、 AK in Canada、 AK English さんです。あかねさんという方がですね、カナダでお仕事をされていて、で英会話のフレーズだったりの動画をアップされているんですけども、結構何年か前の動画で英語の勉強法とか英単語の覚え方とかいう動画をアップされていて、でそれで英語を喋れるようになるにはどうしたらいいですかっていう質問に対して、もう英語を喋りたければ英語を喋りなさいととにかくやれるようになるにはもうやるしかないっていうことを、強く言われておりまして、私は本当にそうだなっていうふうに思っているんですね。私英語はまだまだなんですけども、まあ今までやってきたいろんなこと、まあ、ダンスだったりとかも、なんかできるようになりたいな、こういうことは私できるのかしらって思った時に、もうとりあえずやってみようと思って一旦やってみるんですねでやってみたらなんか意外とできたりとか、なんか徐々にできるようになったりとか、してきたっていうのがあるので、きっと英語も同じであろうと、思って、私もとにかく喋る、分かんなくてもいいからとにかく英語に触れ続けるということを、普段から意識して勉強しています。そして3つ目、山海 TV さんです。知ってる方いらっしゃるかな、バレエの YouTuber さんなんですけど、バレエダンサーさんね、プロので、今海外で生活を、されていて、ネレアさんという彼女さんとの日常だったりとかお仕事だったりの動画もたくさんアップされてるんですけども、2人の会話が基本的に英語なんですね。なのでその英語をこう聞きながら勉強してます。すごくなんか2人とも第一言語が日本語、第一言語が英語ではないのに英語で会話しているっていうのがもうなんかすごいなと思って、モチベーションがすごく上がります。よく見てます。そして4人目、ユジさんです。この間まで高校生で、この間って言ってももうちょっと前か、高校生でイギリスの、高校に通われていた方なんですけども、私もハリーポッターがすごく好きなので、イギリスのこう寮生活だったりっていう様子をこういろいろワクワクしながら見て、でさらに英語で周りの方とは会話をしているので、その英語もこういろいろ聞きながら、もうこれも本当にユジさんの動画も本当にモチベーションアップにめちゃくちゃつながってますね。はあ、イギリスいいなとか海外生活大変そうだな、楽しそうだなとかいろいろ考えるとか思ったり、あとめちゃくちゃ勉強量が、すごいので、あ、これぐらい勉強しないといけないんだなってい こうモチベーションにも、つなげさせていただいております。すごく楽しいです。そして最後5人目、まゆいルームさんです。最近私は知ったんですけど、何だったかな、 TikTok かショート動画だったかなが、最近もう英語のことについて調べてるからしょっちゅうおすすめにいっぱい出てきたので登録をさせていただいたんですけど、すっごい可愛いんです
すごい可愛らしくて、でなんかそのショート動画とかもすごくこうコントっぽいこと、ショートコントっていうのかな、こう再現、英語あるあるみたいなのとか海外あるあるみたいな再現動画とかのショートムービーを出されてるんですけど、すごく面白いし可愛いしついつい見ちゃいます。でやっぱり英語もすごくお上手で発音もすごく綺麗なので参考にさせていただいております。そして可愛いからついつい見ちゃいます。はい、ということで、私が見ている、英語が学べる YouTuber さん、英語の参考にさせていただいている YouTube さん、YouTuber さんの紹介をさせていただきました。皆さんが見ている、YouTuber さんいらっしゃいましたか？いたら、コメント欄で教えてください。他にもおすすめのチャンネルとかありましたらぜひ、教えていただけたら嬉しいです。では今日はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見ていただいてありがとうございました。この動画がいいなと思ってくださった方はぜひチャンネル登録とグッドボタン、そして Instagram のフォローもよろしくお願いします。今日も英語の勉強頑張りましょう。バイバーイ。